には、いい時も悪い時も、暑くて混んでいても、真冬の星空の時も、新年を迎えて神社に向かう時も、いつも同じようにそこにあり、私が小さかろうが、大きくなろうが、隣のおばあちゃんが死のうが、医者の家に赤ん坊が生まれようが、初めてのデートだろうが、失恋しようが、とにかくいつもしんと広く街を縁取り、きちんと満ちたり引いたりしていた。そして海は、見ている者がことさら感情移入をしなくても、きちんと何かを教えてくれるように思えた。静かな海辺の故郷の町を離れて、私は東京の大学に進学した。私は白川マリア、聖母みたいな名前だ。しかし心は別に聖母でも何でもない。どちらかといえば、短気の生身の人間だ。何所も忙しいもんですから。あ、まずい。何をぼんやりずったっとんな。ご挨拶しまして。お先生、すぐお帰りじゃが。お構いもしませんで。まっちゃん、元気でね。手紙ちょうだいね。先生も書くから。さよなら。いい映画でしょ。高峰秀子、よかったね。海の匂い。時折眠れないほど海が恋しい。どうしようもない。よく来るこの町では、風向きによって不意に潮の香りがすることもある。その瞬間、私は叫び出しそうになる。全身がその香りに急に吸い込まれて、身動きが取れないほど切なくなる。